みとカメコンどこ行った？カメコン来た来た。はい、カメコンね。背中洗ったら、カメコン背中洗って歩くってもらって。よし、カメコンきれいなった。はい、遊び置き。カメコンきれいになったよ。じゃあ、ダメだ、これじゃ。どうしてそうなるかね、海と。じゃん。そこ危ないよ。まだ遊ぶんかね。あの子まだ遊ぶって？遊ぶって？本当？本当？